はい、皆さん、こんにちは。バニロクです。あったけ。これも無敵モードでしょ。もう無敵モードだ。あったけ。あとは波が聞こえるかどうかだな、これ。ちょっと待ってね。Amazon Music が聞こえれば、あ、聞こえるな。これは本当にチャッと食ってチャッと帰らなかった。寒いよね。なあ。これ夕方寒いぞこれ。まずいぞこれは。じゃあ行きますか。チャッと食ってチャッと帰ろう。申し訳ないけどね。申し訳ないけど。ヘルメットの中が寒いんだけど。ヘルメットの中寒いよ。寒いよね。寒いよ。隙間入っとるじゃんね。やっぱそうだよね。ベンチレーション開けとるお前。開けとる。開けとんの？なんで？寒いの？いや、寒いから。開けとるの？寒いから。ほう。寒いから閉めるんじゃないの？蒸れるでしょ？蒸れるね。蒸れると冷えるから。そういうこと？開いとるよ、俺。常に開いとる。そうなんだ。で、鼻水が出るんだ、お前。これ閉めるとだいぶ違うよ。違うだろ？いや、曇るかなと思ってさ。高速では曇らん。一般道なら曇るかもしれんけど。でもやっぱり山なのかね。山だね。滑るでね。仕事行くときさ、多分まっすぐ走っとって、バイクが、いい車線変更したのかな。それで滑って突っ込んだったね。車線変更で？車線変更で。なんでだ？助けたった？俺は知らんのだわ。この子が言っとった。この線滑るからな。で、そこへ持ってきてまたタイヤの溝がなければ一発だろうな。後輪がダーンと滑ったんだろうな。で、後ろの車は止まってくれやいいけど、そう。スマホでも見とってお前引かれたらえらいこったな。この AGV のヘルメットすげえな。スピード出せば出すほど風が流れてくのはわかるもん。聞いてる俺の話。AGV でしょ？ AGV。左方向出口です。はい、着きました。鉄だ。U ターンみたいな感じだな。左方向です。合流じゃん。危ない。これゲートないのこれ。左方向です。道なりに行きゃいいのか。止まれだね。行くよ。びっくりした。左方向です。およそ500メートル先。道が違う。左方向です。違う。左だな。右方向です。本当に U ターンだったんだ。本当に U ターンだな、あれ。それを右曲がる人だ。これか。はい。言うこと聞いとこうか。言うこと聞いとこう。知らん土地では。およそ400メートル先、左方向です。しゃべくっとるね。しゃべくっとる。その声がさ、俺にも聞こえるんだ。そう？こんなの俺いらんわ、ロケッツ。いらんわ。そういうことね。ごちそうさん。反対車線にはあるんだよな。やっとく？そうすっか。ここでやっそうだもんね。やっとく？いいよ。やめとこうか。了解です。やりましょう。いや、あるはずだ。後でティッシュ貸して、なんかシールドがえらい俺も汚れた。やっぱシールド汚れるのや？いや、見えんもん。ティッシュいっぱいあるからあげるよ。ありがとうね。いっぱいあるからね。ありがとうね。道中すれ違ったライダーたちは一体どこ行くんだろうな。針じゃない？針。針、なんで、針手前でもすれ違っとったじゃん。そうだったっけ？まずここは大阪なのか奈良なのか。あった、ファミマと。どこに？ほんとだ。やろうか。どっちからやってよ。左寄ったかよ。左に寄ったろ俺。間違いなく。よし。リトルパン行きますか。飯を食いに行こう、飯を。腹減った。寒いし腹減ったし。混んでるじゃん。そうじゃん。
ワクワクしとるんちゃうんなるほど。稲だ。ライダーズカフェなんて俺、初めてだな。俺も、このちゃんとしたライダーズカフェは初めてかな。ちゃんとしてるんだろうな、でも本当にこれ。有名だよ、リトルパインって。ろくなもん出てこなかったらどうするだ。はろくなもんなかったらどうするの。なんだってろくなもんがなかったらどうするの。何言っとるかわからん。なんじゃあれなんなら、なんなのあれ。なんでモーターが道に落ちとるんだろうな。そうやな。置いてあるんかもしれんぞ。置いてあるのかな。うん。ちょっとした峠じゃん、これ。で、交通量全くないんだけど。そうだね。うんそうだね。リトルパイン行くための道か、これ。ああ、リトルロード。リトルロードかもしれん。だからリトルロードはあれだね、やっぱバイクが行きやすいような道にしとるんかね。そうだね、やっぱり。ああちょっと楽しんできてねってみたいな。楽しんできてねみたいなねうん、そうそうそう。えグリーンロードじゃん。本当はグリーンロードだね。ねえ。名古屋にもあるね。名古屋じゃないかい。瀬戸だね。瀬戸か。さなげグリーンロードってあるな。鼻毛グリーンロードってある。鼻毛よく間違えるよ、だったらね。おー、そうや。鼻毛グリーンロードって。ないない。いや、結構間違えると思うよ。鼻毛グリーンロード。ほう。鼻毛はグリーンじゃないけどな。鼻毛がグリーンなのはハルクぐらいだわ。左方向です。左だぜ。左だよ、これ。おっさ。うん。まるっとグリーンロードやない。ナビの音声バックっぽくだな、俺。ナビ泥棒だが、それでは。あ、ウインカー光らしとるぞ。ほんとだ。ちょっと光らせんでいいからな。おわかったわかった。うん。控えめに行くわ、控えめに。奈良に誕生だ。初めて来たね。初めて来たね、ほんとねね。こういうとこ。こんな奈良のこんな、奈良っぽいとこに。どの辺が奈良っぽい？奈良っぽくはないな、これ。奈良っぽくはないだろ。奈良はやっぱ、科学だよね。やっぱいや、奈良と言ったらお寺がいっぱいあるようなああ、奈良はお寺かイ。メージだけれども。お寺ないよね、今のとこ。なんならね。なんならな。なんな奈ら本当にこれ車ないね。良。おらんね。あ、はプチってきた今。行ったよ。虫。は虫。マジか。結構な音したぞ。結構ね落としたぞ。あ、一粒したうん、パチチった。いや、そうだね虫がおるか、この。寒いね。おるかな、これ。おらんだろ。飛び石かなんかじゃねえのか、お前。鹿がねえの、これ。は鹿が飛んできたのか。鹿が。いいって鹿が。ちっちゃい鹿が。およそ200メートル先、右方向です。いいね、6X。会話もできて、ナビも聞ける。怖いな、この道。左から来ないよね。いいね、曲がるよ。曲がっていいよ。いや、車がピャーっと来たら怖いなと思って。車がピャーっと来て、前、リトルパインどころか、前、リトルバイクになっちゃうか、お前。曲がってやー。ちょっとした本当にあれだね。そうね。悪かない。悪かはない。調子超えてると滑るよ。調子こえてるんですね。あ、左ね。はい。左どっちはちょっと待ておよはそ400メートル先は、右方向です。あ、違うよ、これ、こっちだって。はいやいやいや。違う。いや、これだろこれか。これだって。リトルファインこれだって。リトルファインこんなとこか。これだろナビだって修正線も。あ、本当だ。対向車気をつけよ車来るよね、こういうとこね。来るよ、普通に。これ右違うだろあ、これ。待って。これか。右方向です。その先、おい左方向です。こんなところでこけるわけにはいかんぞ。おそう、そりゃそうや。こんなとこでキャッキャはしゃいどんの俺たちぐらいだぞ、お前。これ合ってんのか、これ。合っとるだろこんなところにリトルファイン。朝へ。こんなところにリトルファインがあるのかいまあ、楽しいね。楽しいね。楽しい。俺のバイクの時計59分だけど。進んどるね。俺のバイクの時計51分だよ。来るね。俺、安田家全部未来なんだよね。家の時計も、進んどるんだ。車の時計も、ほ全部未来。う。わざとそれ。わざとやっとんの違う。来るんだ。自然に狂ってくるんだよね。ほう。何家の時計って衛星時計じゃないの何衛星時計って。電波時計。違う。あ、違うんだ。今時。今時衛星時計なのみんな。まあ、そうだろうな。右方向電池でいらんの電池いらんっていうかいるんだけど、うん。
時計や時刻合わせはもう勝手にやってくれるじゃんな。今そうだよ。今時の時計そうだよ。だって家住んでからその時計一回も交換してないもんね。あ、そう。これ右ね。左に寄るけど、お前。あ、これだ。あったあった、リトルパイン。全然バイクおらん。目的地はいや、左側です。バイクおるね。お疲れ様でした。腹減ったぜ。腹減ったで。これで軽食しかなかったら怒るで、しかし。いや、だからハラミ丼があるって言ってるでしょ、さっきから。俺が何を求めるか分かっとるかな。ラーメンだろ、お前。ビーム1接続。ハロー。あのね、バージーさんがさ、出てった後に、注文して出てった後に、ウィンナーコーヒーとホットコーヒーとティラミスですねって言って確認して行かれたんだよ。あ、ほんと。厨房に。で、違うってどういうこと？なんかその、クリームを乗っけ忘れたんだろ？ウインナーコーヒー好きなの、お前。ウィンナーコーヒー好きだね。でも今日は一緒に走れてよかったわ。ねえ、面白かったね。面白かった。